おはようございます。今日は先日拝見しました真珠の首飾りの少女について語りたいと思います。ピーター・ウェイバー監督っていうのはまだ映画としては2本ほどしか撮ってなくて、テレビもそんなにやってなくて、だから本数的には非常に少ないんですけれど、まあ、この作品とハンニバルライジングって2本見て思ったことは、永遠と主人公を追っかけるだけという物語構成になってるわけです。この真珠の首飾りの少女っていうのはオランダのあのフェルメールの名画ですけれど、その名画がいかにして生まれたかみたいなところが描かれてるわけですけれど、まあオランダ絵画って言ったら光ですよね。あの独特の光、レンブラントを筆頭としてあの絵画史があるわけなんですけれど、ピーター・グリーナウェイが久しぶりに復活して撮った作品がレンブラントの夜景を社会的な意味から切り込んだ作品っていう感じでしたけど、個人的にはあのヨステリングっていう本当にオランダのアート系のトップの巨匠が描いたレンブラントが最高にいいわけなんですけれど、レンブラントはまあ子供の頃は風車側屋の中で光が少ないところであの絵の練習をしてたことがあって、いろんな光の角度のものを描けるようになったっていう話がありますけれど、フェルメールって得意な角度っていうのがあるんですよね。やっぱり左側の窓からバーッと光が差し込んで、その光で描いてるっていう、レンブラントよりちょっと後の世代で高い人気を博してるのがそのフェルメールなわけです。フェルメールという画家と女中の間にあったプラトニックな恋心みたいなのを描いてるわけですね。まあでもその女中の視点だけで描くんで、フェルメールの妻の気持ちってものに対してはあまり踏み込めてはいないんです。まあ想像できることなんですよね。それはもう中身を見ないでも想像できてた。あの絵を見てその背景で起こり得たことっていう風に考えただけでもう想像できることですよ。面白い絵画を扱ってる割に、映画としては結構陳腐になっちゃったかなという印象でした。それではまたお会いしましょう。